どうも、YSCC4 番、戸建健人です。僕が紹介する動画は、最近、フードプロセッサーを買ったので、朝、スムージーを作ってるんですけど、この、セブンイレブンに売ってる、そのまま食べるブドウの裏にスムージーっていうのが載ってるんですね。で、これを毎朝最近飲んでるので、これを作っていきたいと思います。あ、それでこのフードプロセッサーはブラウンという会社なんですけど、日本のメーカーさんのよりは強力なんで、海外のなんで、ぜひこれがおすすめです。じゃあ作っていきたいと思います。まずブルーベリーをたくさん入れます。目にいいんでね。はい。で、そのまま食べるブドウ、ちょっと落としましたけど。はい。そして、ヨーグルトは、まあ、スプーン1杯ぐらいですね。2杯ですか。2杯ですね。2杯分入れます。そして、これ、重要なのがバナナなんですね。一回バナナ入れないで飲んだところ、甘くなくてね、全然美味しくなかったんで、これバナナは大事なんで、ちょっと適当に。ちぎって入れていきます。そして豆乳ですね。毎朝2人分で飲んでるんで、はい、こんぐらいでいいですかね。もうちょっとですか。じゃあ早速これやっていきます。結構これ音すごいんで、それではいきます。だんだん色が変わってきましたね。これ大事なのが、軽くゆっくり上下していくっていうの、これ大完成しました。ぶどうスムージーです。ありがとうございました。